はようございます。あやです。今回は天狗岳に登りたいと思います。黒百合ヒュッテまで登って、そして明日の朝、天狗岳にアタックしたいと思います。それでは行ってきます。到着やったー24時間マラソン完走。うん、全然すごいな、向こう雷だね。ライオン。おはようございます。昨日から雷、雨と風が激しくて、夜ほとんど寝れませんでした。朝日を山頂から見ようと思ったんですけど、この状況なのでテントから出ることができません。雨も止めましたので、今から天狗岳、東天狗、西天狗に行きたいと思います。5時39分出発します。